こんにちは。1月24日週刊仮想通貨ニュースです。 BTC ドル冷やしです。前回撮影日1月17日はちょっと下げてから上げていくでしょうと言ってたんで、まあ、的中とさせていただきます。まあ、前回言うてもですね、この移動平均線の200まで下げてくるんじゃないか、そこ確認してから上値を試しに行くんではないかと言ってたんで、そこをね簡単にパーンって抜けていくとはちょっと考えておりませんでしたが、前回のですねこの11月22年11月の高値を抜いて、そして現在ですねその前の9月22年9月の高値も抜いて、現在ですね8月の高値、この持ち合いの一番上へと向かっていっておりますというような状況になっております。さあこっからどうなるのか。 BTC は一目均衡表でいうともう12日からですね3駅好転ノリノリです。でハッシュリボンズですね、ここから上げていくよっていうような指標もですねもう倍が点灯しております。 100% 当たってるんですよね。 100% 今まで当たっておりますね。ノリノリのビットコインなんですけれども、ここからどこまでいけるのか、今後の価格予想していきます。最後まで見てください。はい、ではね本題に入る前、一つだけ神尾 TV からも重要なお知らせをさせてください。今まで神尾 TV ではコロナについて日本のマスコミが報道しない情報とかですね、やばすぎる裏話なんかあったんですけども、それやったらダメということで YouTube さんにめちゃくちゃ怒られました。そして今 YouTube のルールでテレビで言ってるような話しかしたらダメ、反対意見などは一切禁止というね、まあ、ある意味言論統制ができてしまいました、はい、そのためコロナについて自由に発言できなくなったので、今は別の動画サイトで最新情報をお届けしています。実は YouTube では内容がやばすぎて記載してしまった動画もいくつもあるんですが、そちらの動画サイトで復活させてます。すでに新作動画が50本以上ありまして、 YouTube で言えない裏話を思いっきりやりまくってます。こちらはメルマガでのみ動画見る方法をお知らせしてます。 YouTube で本当にこれ以上言えませんので、大切な情報を見なさないためにもまだの方ぜひメルマガを登録しておいてください。動画概要欄にリンク貼っております。お願いします。もちろん一切費用はかかりません、完全に無料です、そしてその記された動画の内容は絶対にあなたに知っておいてほしい内容です。特に女性の方は必ず一度は見てもらいたい情報となっております。ちょっとめんどくさいんですが、 YouTube の規約の関係で YouTube ではリンクもお知らせできないという決まりになっておりますので、お手数をおかけしますが、メルマガの登録をよろしくお願いいたします。お願いします。ビットコインですが、まあ、なぜこれを上抜けていったのかというような、推測っていうのはですね、いろいろ言われているんですけれども、まあ、そんなに納得できるようなことはないですね。僕が思ったのは、もう前回高値をですね、ナスダックが超えていったから、はい、結構な上げ幅で上げていきました。これナスダックですけれども、まあ、3日で 5% ぐらい、5% 弱上げていったって感じですね。それに比べてビットコインはですね、2日で 10% 以上上げているので、やっぱり上げ幅は大きかったんですけれども、前回の高値を超えて、その前々回の高値を超えるというような動きはまだナスダックは見せておりませんが、ビットコインに関してはある意味ナスダックとの連動を外れてですね、一人で動き出したというふうにも見えなくもない。巷で言われているような、なんかビースト化とかいうふうに言われてるんですけれども、ビースト化、はい、もう野獣化したビットコインが、あのマリですね、マリ、まあそうやね、今ねビーストモードです。そうです、ビーストモードに入ったんだと、このこっからですね爆上げしていくんだっていうような論調もあるわけですよね、ただまあちょっとこれそれは楽観すぎかなというふうには思いますね。確かにですね、このボリンジャーバンド2シグマですけれども、これをずっとバンドウォークしていきそうな雰囲気はするんですけれども、まだまだもう昔のビットコインのような、そのなんていうか野獣化というかですねそういうバーサーカーモードみたいに入るにはまだまだもうすごくお行儀がいいような感じに僕には見えておりますね。七星さんがビーストモードだったらどうなるんですか。ああもうね、あの K とか抜けます。違うね、モコモコになります、モコモコ、すっごいモコモコ、体まで、はい、すいませんね、はい、手は割と好きですけど、あ、そうですか、そうなんですか、それモコモコ好きですね、でですね、結局今まで連動してたのは、まあ、まだまだ外れてないというふうに僕は思ってまして、はい、まあ、これは勝手な推測ですよ。なんですけれども、このねナスダックがこの上値を抜けていくと、この22年末ぐらいね、まあ、この水平ラインで高値が抑えられてますけれども、これを超えていくまではですね、やっぱりビットコインもどっかで抑えられるんじゃないかなと思ってますね、まあ、前回の8月を超えてないですよねまだね、そして週足でいうとですね、まだ上に
この移動平均線の200週の移動平均線がですねこれ控えてます。そして50の移動平均線も控えてますということで、前回の高値ですね、この8月で1回頭を打たれてですね下降に転じるというふうには、シナリオを立てているトレーダーが多いんじゃないかなと思いますね、うん、しかしこの幅はもしかして抜けるかもしれませんよ。狙いに行くかどうかは、まあなた次第ですねって感じですね。まあ、この勢いで見ればですね、ここで頭をなんとですねバンドウォークしてこう行くっていうのも考えれます。そうなった場合ですね、まあ、今現在下降の推進波だとしてですね 1,2,3 ってきて今4波目に入っていっている。で高値ここを抜けてですねからの5波っていう風に下げていくシナリオも考えることができますので、どっちにしろですね僕はもう一回頭を打たれて大きく下げに来る局面が、まあ、数ヶ月内にやってくるんじゃないかなと思っておりますね。で現物やったらもう 今のうちから買っていくのはもう十分ありやと思います。もうこれずっと言ってますけどね、うんうん、でもう一回下げて本当にお買い得のもうみんなが誰も買わへん時に買いたいっていう人はですねもうちょっと待ったらいいんではないかなと思いますね。はい、うん、まあ、短期で言うとですねまだまだ上げの可能性が高いかなというふうには感じます。結局ですねビットコインが上げている、だから株が上げているっていうのは連動しているというふうには考えて おるんですけれども、まあ、最近ですねこんなふうにですねインフレが収まってきているというようなことがたくさんの指標から出てきてまして、リアルタイムの世情を反映してるわけではないんですけれども、こういうアメリカの指標とか日本の指標とかいうのはね、うん、もうそりゃそうですよね。こう数字取ってデータをこう揃えてですね学者さんがこうなんかいろいろやってですね、うん、まあ、発表するわけですから、まあ、地方指標なわけですね。しかしそれによるとインフレは収まってきとるよと、はい、消費がちょっと活発になってきてるよというようなことが表されてるわけです。でまあ、中央銀行 FRB がですね利上げ幅を縮小してペースも鈍化させる可能性が出てきたねっていうことで、今実際に FRB もそういう交換がですね今 0.25% にするべきじゃないか、その利上げ幅をね、うん、今まで 0.75 とか 0.5 やったものをですね 0.25 にしようじゃないかというような論調がすごく多くなってきてます。まあ、そこら辺も見て市場はですね利上げ幅を少なくする、利上げは利上げなんですけれど利上げ幅を少なくするっていうことは株にとってはプラスだと、うん、ポジティブだと、つまりはビットコインにとってはポジティブだと、ポジティブだというような感じに市場は受け止めているというようなことが出てきているんじゃないかと僕は考えているわけですね。なるほど、うん、まあ、株が上げる理由なんかもうそれだけじゃないですかね、うん、もうその利率金利をも考えてこれをやってるとこういう風な上げにつながっていると思いますね。じゃあまさに伝えてビットコインも上げる、上げている、うん、はい、まあ、それよりもビットコインが上げているのはなんでやねんっていう話なんですけれども、まあ、株が上げている以上にビットコインが上げている理由っていうのはそこまでないと思いますね。まあ、ショート打ちまくってた人たちのが食われたんではないかというふうには考えてるんですけれども、うん、はい、昔ですね2020年の頃なんですけれども2022年にですねここら辺ですねビットコインが低迷してた時期、まだ1万ドルぐらいやった時ですね、うん、ここからドゥワーって上げてったのはなぜかというとですねバイデン政権が巨額の経済刺激策を行ったわけですよね、うん、だからみんなにお金がばらまいたということがありまして、それで、まあ、株も上がってきましたけどビットコインの上げ幅は、まあ、それ以上にえらいことになったと、はい、えげつないことになって7万ドル突破したよというようなところまで上昇トレンドが続きましたっていうようなことと同じではないかなと思います。その景気刺激策はですね、まあ、終了するとともにこういうふうにビットコインはもう下落トレンドに入っていったと、うん、いうことがありまして、その余ったお金がビットコイン仮想通貨界に、まあ、投資ですよね、はい、投資というか投機というか、まあ、そのぐらい遊びでできるような範囲でみんながこう仮想通貨界にお金を突っ込んだと、うん、いうことがあってこれが作られ、そしてそれがなくなって下げていったという分かりやすい展開になっているんですけれども、株の方はですね、まあ、そこまで突き出しにしたら、まあ、こうですけれども2020年って言ったらですね、まあ、ここら辺ですよね、うん、でそこからこうグッと上げていったわけですけれども、ビットコインの上げ幅から比べたらまだまだまあ可愛いものだというような感じですね、こっからなんでね、うん、ということで、こういう刺激策、政府がお金ばらまきますよってなった時にビットコインの方が買うより上げやすいんだと、はい、まあ、いう前例になってると思います。そして今回もそうではないかなと僕は考えてますね。で
今回景気刺激策になっているのはですね、去年の12月31日にツイートされてるんですけれども、いろんな支援をしますよっていうようなことを書いてるんですね。バイデンさん、バイデンさんね、うん、バイデンさんのツイートね、これね、うん、なんか書いてますよ、なんか書いてばっかりですよこの人ね、署名してばっかりですけどね、それ仕事でしょ。まあまあそうですね。去年のですね8月16日にインフレ抑制法っていうものを作ってます。はい。インフレ抑制法はですね、10年間、22年から31年度で財政赤字を3000億ドル削減することでインフレの減速を狙うというような、うん、まあこれはエネルギーとか、まあ、安全保障、そして気候変動の分野にお金突っ込みますっていう話なんですね、うん、しかもそれがですね、税控除と補助金などを通じて3690億ドルっていうごっついお金を10年間で入れるって話です。40兆円ぐらい、うん、なんか1年間に1兆ちょっと、うん、1兆、うん、円にしたら1兆5000億円ぐらいになるんじゃないかな、うん、でそれを、まあ、例えばですね、年収が15万ドル以下になるんですけれども、このそこをクリアしていると EV 車購入するときに100万円ぐらいもらえると、ほう、うん、いいでしょう、あと中古 EV でも40万円ぐらいもらえると、はい、50万円ぐらいかな、税額を控除するとその分ね、はい、っていうことが、そうすることでその脱炭素ですよ、はい、すいません紙を送ってるけどね、脱炭素ですよ、その家電とか七不思議ビーストモード、もこもこもこ、かみまくっていいですか、かみまくっていいんですか今から。もこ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 で、うん、いやすいません、なんでそんなさせるんですか。噛んでたから。いや、もっと噛んでいいんですか。ビーストモードは噛まないモードじゃないですよ、あのね、うん、で太陽光発電とかそういうのにもう、はい、支援しまくるということですよ、うん、まあ、結局はですね、その消費を助け、まあ、庶民のにお金ばらまくっていうことには変わりないということで、はい、そのお金が浮いた分が仮想通貨に回るんではないか、うん、あ、まあ、ある程度投資とか株とか好きじゃないですかアメリカ人って、はい、まあ、貯蓄せえへんからね、で一部がですね仮想通貨に回ってくるっていうことが言われております、うんうん、で今回の上げがダメだと、これは完全なる日本車潰しですからね、うんうんうん、トヨタを潰すための策略ですからね、そうですね、うん、変われへんのあるよね、ガソリン車ね、うん、なかなかね、うん、でなかなか電気自動車ってまた潰れにくいしね、うんうん、まあそもそも電気自動車は環境にいいのかっていう話もあるんですけど、うん、めっちゃ、まあ、それは話がずれます、うん、まあそうですね、うん、うん、まあ、AI とか搭載してくるようになるとやっぱりこの電気自動車の方がええかなっていうようなこともちょっとありますよね、うん、AI 搭載したら、うん、まあでもプリウスとかでいいですよね、はあ、だからちょっとだからガソリンも使いつつ、うんうん、エンジンも使いつつ、プリウスは結構ビーストするんですけどね、ああそうですよね、ロケット化するんですよね、うん、うんうん、らしいですね、まあ、それは置いといて、絶対あかんと思うんですけどね、うん、そうか。まあ、この補助金を通してですね、うん、エネルギー消費の 40% を脱炭素化すると、はい、そういう、まあ、計画らしいです、まあ、うまくいくかは分かりませんけどね、お金ばらまいたからでさ、例えば太陽光パネルなんかは750万人世帯にばらまくらしいですよ、まあ、その補助金を出して、うん、っていうのかなりのお金がそこに注がれるということですね、はい、うん、ということで、まあ、仮想通貨には回ってきやすいんではないかということ、うん、これから10年間続きますっていう話なんで、うん、まあ、これね、この上げがね、うん、まあまああまり相関はないと思うんですけれども、その影響があるとしたらですね、株よりも上げやすい、そのお金、政府がお金ばらまいた時に株よりも上げ幅が大きくなるっていうことを考えますと、まだまだ、まあ、上げやすい要素は整ってきてるのかなと考えますね、はい、ついでにアラブ首長国連邦の UAE ですね、うん、貿易大臣がですね、クリプトは貿易に果たす役割が大きいというふうに18日ぐらいに明言しております、うん、ということで、まあ、国際決済貿易とかにですね、このクリプトが仮想通貨使われ出す、うん、もう使われてるんですけれども、うん、まあ、あえてですね、こういうふうに大きく発言してそれが大きく報道されてるってことは普通に使われ出すんだろうなと、うんうん、今までは言うてもドルやったのが、まあ、ビットコインとか仮想通貨が使われ出すんやなというようなこと、そういう世界になってきましたねっていうことですね。
で価格予想としましてはこういう時のビットコインってねスパーンって行きやすいんですよね。なんか勢いづいた時ってあんまりこう控えめにいつも予想しちゃうとですね逆に裏切られるっていうことが多いビットコインっていうのは、うん、もしかしてこっからビースト化したらですね こういうふうにゴーンと超えてって2万5000超えてってですね、うん、まあさらにもう3万狙っていくみたいな、ええー、みたいな1週間でこんな変わっちゃうみたいな予想がね変わっちゃうみたいなことになる、うん、可能性もあるんですけれども、まあ超えたとしてもですね基本的にはもうここに落ちてくるまでは手出さんとこよ、もう手出さんとこよ落ちてくるまで、はい、というふうに思いますね。みんなそれで損してきたでしょ大体、うん、語りかけてる、はい、そうですねいや僕がそうなんでね、はい、こういう時にね、うん、こうなあもう言っとかんとこれ乗らんと後悔するっていうことで乗ったらですね大体スコーン下がってですね、まあ、なんかもう何やったんやろっていうね盛り上がりをね、はい、っていうなるんで、うん、まあ、置いてかれるかもしれませんけれども最高値までまだまだありますから、うん、もう3分の1以下になってますからね今ね7万5000ドルぐらいいったんやから、そんならですねもう完全なる上昇トレンドだなこれはと、うん、思えるところまでは待つと、まあ2万5000超えたぐらいやったらですねもう一回、まあ、大きく落ちてくる局面は絶対来ますよ、うん、まあ絶対はないけどな、うん、もうドーン超えてって4万ドルぐらいいってしまうということはありますけど、まあここですよね、うん、まあ、上昇トレンド入ったなとか思えるのはね、うん、まあ、ここ超えてここ超えてここ超えて、またこのチャンネルに戻っていった上昇トレンドだねっていうふうに言えるような時でもまだまだ稼ぐ要素はたくさん、まあ、稼ぐチャンスはですねビットコインはたくさんあると思いますので、まだまだこんなところでですね消耗しないようにと、こう落ちてきた時を待ちましょうよ と、まあダウ理論通りちゃんとそうしっかりそう固めて そう N の値を確認してからですね、こんな時は基礎に忠実にいきましょう、うん、もうなんかこうスキベ心出してしまってやりません、ビットコインに対してね、はいはいはい、うん、スケベ心を出せるんですが出そうになるのをグッと押さえてます買いたい、もう買いたい、レバレッジかけたいみたいなね、あ、うん、100倍いくとか思いますけど、まあ現物ですよね、買うとしたらね、うん、今はね、はい、っていうことで落ち着いてくるのは一回待ちましょう。今週は以上にさせていただきます。はい、ではまた来週のナイフのパーフェクトなビットコインのチャート分析と仮想通貨のいろんなニュースもお届けしていきたいと思います。あと冒頭で言ったようにですねコロナについても皆さんにお伝えした大切な情報、まあもうだいぶ日が経ってきたのよ、新たに判明した事実いっぱいあるんですけども、うん、こちらね残念ながらちょっと YouTube で出演なくなりましたので、その情報をお送りさせていただくために、まだの方ぜひ目の前の方を登録しておいてください。では概要欄にリンク貼っております。この動画ここまで見られてまだチャンネル登録されてない方は登録もお願いします。お願いします。高評価ボタンを押して応援もよろしくお願いします。お願いします。動画概要欄にはこの動画に関する詳しい説明も書いておきますので、復習の意味ここまでぜひ一度見てみてください。インスタグラムやツイッターなどのリンクも貼っております。それではここまで見ていただきましてありがとうございました。七節の大喜利コーナー。はいはいはい。ゆいちゃんがビーストモードになったらどうなのか教えてください。もうこっちしか顔見せへんくなるえそれ通常モード通常モードそれ通常モード、通常モード、あ、そのビーストモードねビーストモードね、なるほどな、うん、自分が一番美しく見える角度をね、あ、なるほどなるほど、ビーストモードになったらねやっぱりね、うんとね、もうね早すぎて見えないぐらい早い。何が？バク転とかして。バク転するの？ちょっとバク転した。結構ビーストやなーみたいな、みんな見えへんなー言って。バク転。そうそうそう。おお。そうなんでいいの？ありがとうございます。なんかもうちょっと聞きたいです。じゃあ最後7節ビーストモードで締めてください。もこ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 、あ、ダメですよね、うん、紙をビーストモード見せてくださいでもそんなの締めたいのもういいの、何個やんのよ締めたいか締めてくださいって言ったら膨らめた、膨らめたかそうですね、うんビーストモードで締めてください。バクバクモコモコ、皆さんのビーストモードで、あー、バク中、いやいやいや、モコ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 、さよなら
このチャンネル登録と声かボタンで、こんなチャンネルですけど応援していただければと思います。すいません。